そうで始まる前、まあ、バックステージで僕ら待ってたんですけど、まあ、サウンドチェックでベースのねなんかブンブンみたいな音にすらお客さんがバーって盛り上がってるのを聞いて、なんか現実じゃないみたいな。 Hi, we are Sim from Japan. I'm a singer, Ma. I'm Gori, drummer. I'm Shohei, guitarist. And I'm Shin, bassist. あとまず僕と、まあ、僕がメインコンポーザー、バンドのメインコンポーザーなんですけど、まあ、僕とショーヘイトが、2人で2曲ずつぐらい、お互い曲を書いて、まあ、っていうのももともとアタックオンタイタンという作品の、彼はアニメウォッチャーで僕は漫画リーダーとしてすごくファンだったので、この話をもらって、まあ、真っ先に2人で、お互い曲書こうってなって曲を書いて、それを、ミックスというか4曲を1曲にまとめたんですよね。でそれはあの向こうのマッパの、皆さんのその4曲に対してのいろいろ意見を聞きながら、あじゃあ混ぜちゃった方がいいかもみたいなことで4曲を1曲にするっていう形でザ・ランブリングを完成させたっていう感じです。なんかそのクランチロール出るまでに今 YouTube とかでオープニングザ・ランブリングを聞いてもらった時のリアクションだったりとか、そういうのでしか見たことなかったので、こう初めてライブでやった時にこう皆さんの反応を見てちょっと感激しました。こういう待ってくれてたんだっていう感じがして嬉しかったです。まあ、同じみたいになっちゃうんですけど、本当に初めてみんなの前でやった時のリアクションがすごくて、やっぱなんかその歌ってくれる量がやっぱ日本よりもやっぱすごくて、すごいなんか熱量を感じてすごく嬉しかったですね。ステージに出るまですごい俺らなんか本当に盛り上がるのかなって思ってたんですけど、出てった瞬間にすごい歓声で、もうめちゃめちゃ感動したし、それがやっぱり自信にもつながりました。ちょうど2022年は、まあ、コロナ禍があって、で日本では今その当時まだお客さんがライブに来ても声も出せなくて、ただこうクラッピングするしかお客さんはできないっていう、まあ、日本の政府が決めたルールがあって、でそれに従って僕らもライブをやっていた期間だったから、2020年ぶりだから2年ぶりにお客さんの声を聞くっていうライブだったので、それもあってめちゃくちゃやっぱ感動して、そうで始まる前、まあ、バックステージで僕ら待ってたんですけど、まあ、サウンドチェックでベースのねなんかブンブンみたいな音にすらお客さんがバーって盛り上がってるのを聞いて、なんか現実じゃないみたいな、うん、いい意味で日本での向き合わなきゃいけないシチュエーションっていうのを忘れさせてもらえるライブだったので、すごくそういう意味でも感動したの、まあ多分忘れられない経験になるだろうなと思います。はい、まあ、ザ・ランブリングは、エレン・イエーガーのために書いた曲、まあ、巨人となった後の彼のなんか心情を歌ってる歌って、はっきりとこう分かるような歌って今まであんまりなかったのかなっていうのがあったので、彼のために曲を書こうって思って書いたのがザ・ランブリングで、でアンダー・ザ・トゥリーはミカさんのために書いた曲なので、まあそこはやっぱりお互いの2人の全然違うパーソナリティをそのまま反映しているので、まあ、楽曲も全然違う相反する感じになったっていうのは、まあ、自然なことかなと思っていて、で、まあ、ちょうど、ストーリー的にもものすごく入り組んでくるというか難しくなっていくところではあったし、まあ、エレンを何だろう救えるのか、救うっていうか救いを求めているのかすらわからないみたいな難しいタイミングのシーズンだったので、その辺も考えながらこうドロドロした曲を書きたかったっていうのがあって、でもその中にもなんかミカサが持っているなんかうっすらとした希望みたいなものをうまくサビとかで表現できたのかなとは思っています。はい、
まあ全然違うけど進撃の巨人を象徴する2曲をかけたんじゃないかなっていう風に自分では自信を持ってます。いやでもザ・ランブリングはやっぱりファーストインパクトみたいなものも多分あったと思うので、その今までのテーマソングからのめちゃくちゃメタルなランブリングっていうそういうインパクトも絶対あったと思うから、なんかそれを超えるっていうのはまあ正直難しいだろうなっていうのは思っていたので、まあ別の角度というか一発目のドーン、うわーやばい何この曲っていう感じよりも、なんか聴けば聴くほどこの曲深いなみたいな、何度も何度も味わっていくうちにどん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 こう毒に侵されていくというか、なんかそういう即効性遅効性みたいな、そういう住み分けをすることで別のインパクトを与えられるんじゃないかなっていうことを考えながら曲を作ったので、はい、まあでも自分的には両方同じぐらい好きな曲なので、はい、楽しかったです作るのは。はい、そうですね、まあ今までアメリカとイギリスでそれぞれこの曲を演奏してきてもちろんすごかったんですけど、特にこの今アメリカツアー回ってて思うのが、おそらく南米系のルーツのお客さんたちがすごくいて、で彼らがものすごい盛り上がっているのをすごく見るんですよ。でだから南米とかにも行ってみたいし、まあ、世界中もっといろんなところで演奏していろんな人たちの歌ってる声とかこの曲に対する熱い思いとかを受け止めたいなっていうのはあります。いや結構いきなり洗礼を食らってるというか、初日にまあツアーバスでっかいのがドーンって来て僕ら乗り込むはずだったんです。来なかったんですよまずそのまま今日はちょうどライブが10本終わったところなんですけど、未だに僕らのバスがなくって小さめのバスを前に、それぞれの町でレンタルしてドライバーを雇って、で次の町へとりあえず行くみたいな、それの繰り返しを今してるので結構ね辛いけど、でもめちゃくちゃ楽しいよね。なんか似たような苦しい状況でのツアーを僕ら多分20年前15年前とかに日本でやってて、その時はなんかもろに食らっちゃってね、ライブとかもあんまり良くなかったりとかしたんだけど、今さすがにやっぱり経験もあるからみんなこの状況はなんか苦しみながらも楽しめてるっていう感じがありますね。まあ何よりどの街に行ってもお客さんがやっぱ待っていてくれてめちゃくちゃすごい熱い反応で応えてくれるので、それがパワーになってすごく楽しみながらアメリカツアーをやれてます。ただバスを早くバスをくれバス。まあ僕らのローカルタウン、地元が湘南という地域で、まあ、日本語で言う湘南という場所なんですけど、まあビーチがあって、まあ海のそばの町で、まあ言ったら西海岸、アメリカで言う、まあ、ロングビーチみたいな雰囲気の場所なんですよね。だから若い頃、ティーンの頃はパンクバンドをやっていた、ハードコアをやっていたけど、大人になっていろいろ知って最終レゲエバンドを今やってますみたいな先輩がめちゃくちゃたくさんいて、そうだからレゲエとハードコアっていうのはすごく近くにあるエリアで、それを僕らライブハウスに行き出した10代の頃に先輩たちがやってるのとかを見て、あ一緒にしちゃえばいいじゃんみたいなことはなんか思っていて、でまあそんな中でこうサブライムだったり311だったり、まあ、そういうバンド、海外のバンドを聞いて、あこういうの自分たちもできるんじゃないかなと思ってやっていったって感じですね。 Rage Against the Machine、yeah. Sleep Not Blink 182
Rancid, Deftones, The Specials。ドラえもん、ワンピース。むずいな。ハンター、ハンター。隣のトトロ。My neighbor Totoro 。You know、いっぱいありすぎて、もうやっぱちっちゃい頃からアニメっていうものがもう身近にたくさんあったんで、もし言わなければいけないのであれば。っていう感じです今の。はい、もうとにかくずっと世界中を飛び回ることになりそうで、アメリカから帰ったらジャパンツアーがまず年内にあって、その後ユーロ UK 行って、で日本帰ってきてツアーして、またアメリカに来てツアーしてみたいな感じなので、今まで僕らほとんど海外でライブしてなかったんですけど、もうこっからはもう世界を行ったり来たりみたいな感じになりそうなので、もう世界中でライブをしていくことになると思います。でその中でまたねアニメの曲とかもかけたらすごく幸せだし、いろいろ制作もしながらっていう感じですね。とにかく行ってみたい場所いっぱいたくさんあるので、世界中のこれを見てくれている人たちの国、町になるべく早く行けるように僕らも頑張りますので、応援していてください。 Hi, we are Sam. Please be sure to check out special version of our new album Play Dead Vinyl at Crunchyroll. Please watch Attack on Titan on Crunchyroll.